くりと16番ゲート収まりました。全馬ゲートの中スタートしました。ちょっとバラッとしたスタートになりました。さあ先行争いです。まず好スタートは15番のコスモ響です。リードを1馬身取ります。2番手には外から16番のアクロアイトが上がりますが、内からスーッと2番のマカレナダンスが先頭に並んでいきます。一気に先頭変わりました。3番手が16番のアクロアイトです。その後ろは1馬身差。4番ラパンセソバージュが続いて1馬身半、外に6番レビオーサがつけています。半馬身内が7番のロードウィリアム、外12番のペイシャフラッシュが並んで1馬身差固まっています。内から1番デルマダイヤモンド、11番東方ラデン、間から5番のキッチンドリンカー、その後ろに1馬身差、外目に14番ストラテジーマップ、1馬身外からそれに接近する13番ベルズネイ、内は9番ミキノルミナスと、さらに間8番のピオニーテソーロ3頭一段、その後ろ2馬身ほど相手、最後方2馬身相手10番のストロマンテの追走です。3、4コーナー中間、いやもう1頭ポツンと1頭追走が3番のモンジベロです。4コーナーのカーブ 1000m は62秒3で通過。先手を取ったのは2番のマカレナダンス、リードは1馬身。2番手に15番のコスモ響き、外からじわっと16番アクロアイトが接近。そしてその外に6番のレビオーサが行って、内は4番のラパンセソバージュ、4コーナーから直線へ。さあ先頭コスモ響き、内が2番のマカレナダンス、2頭の外に16番のアクロアイト、さらに400を切って外6番レビオーサがそれに接近する。そしてその外からは東方ラデン、その直まで7番のロードウィリアムが接近、さらには4番のラパンサソバージュも間から突っ込んでくる。あと200を切って先頭16番のアクロアイトが立った。外からはレビオーサが差を詰める。内から4番ラパンセソバージュも接近するが、先頭16番アクロアイトゴールイン。2番手6番レビオーサ、3番手が4番のラパンセソバージュです。